今日もご覧いただきましてありがとうございます。噺家の柳家三之助でございます。今日私はこちら武蔵小山商店街パルムに伺っておりますが、この夏のロケってのは毎年大変でね、まあ、確かにここはアーケードなんで屋根あるんですけど、たまにはどうですか、こうクーラーの効いたところでね、アイスクリームでも食べながらなんかペンギンと白クマにお話を伺うなんて番組はできないもんですかね。もう暑くてもこんにちは、三之助師匠。はい、どうも。白クマいないんですけど、うん、実はうちにイタリアンジェラートあるんです。うん、あら、ぜひあのうちで食べていってください。うん、あ、いいですね。ちょっと待ってください、これ、まあ、アイスはいいんですけど、これ学生服のお店じゃないんですか。そうなんですよ、うん、実はね、同じお店なんですけれども、うん、実はこちらもこちらすごく長いんですね、うんうん、100年近い創業なんですけど、うんうん、こちらはちょうど35周年あら一緒にやってるので、うん、ちょっと面白いんでみんなにちょっとね、うん、評判なんですよ。あ、じゃあここもお店、 これからオープンなんで、うんうん、師匠申し訳ないですけど、うん、手伝っていただくんですか。私そういうの得意よ。本当ですか、ね、それじゃあちょっといろいろとついでといったらなんですが、はい、お話を伺わせていただいてもいいですか。はい、じゃあよろしくお願いします。というわけで早速開店準備のお手伝い、今回はイタリアンジェラートのお店竹屋デザートインに密着します。イタリア語で凍ったという意味のジェラートは一般的なアイスクリームに比べると果肉をふんだんに使っているので乳脂肪分が低いのが特徴です。竹内さんは新鮮なフルーツやミルクを使い本場イタリア製の機械を駆使して体に優しいジェラートを毎朝作っています。竹屋デザートインの営業時間は午後1時から5時までの4時間。この日最初のお客さんは三之助師匠。まずはお店の一番人気カスピ海ヨーグルトのジェラートをいただきます。はい、ではいただきます。よいしょ、うん、おいしい。ジェラートってちょっととろみがあるじゃないですか。でそれをね口の中入れるとねふわーってほどけてもう口全体が冷たくなってね味が広がって、でまたこのヨーグルトの香りもすごくいいじゃないですか。でさっぱりしてるっていう、なんだろうこの不思議な感覚。毎日ねあの、うん、発酵してるんですよ、ヨーグルト菌で、うんうんうん、牛乳足して、うんうんうん、皆さんよくお家で作るように、うん、私も毎日もう何十年も、うん、それヨーグルトから手作りしてるってことですよね。うん、でもちょっと他のも食べてみたいな。そうね、うん、他のもなんだけど、うん、ちょっとその前にね、うん、フルーツと一緒に食べた時に最高に美味しいので一口入れてあげる。よく混ぜるよね。そうそうそう、ね、あのちょっとどれが何が好き、今日はね桃があって、うん、みかんがあってで、うん、スモモがあってレモンがあってカシスがあります。もう選べない。そう、選べないけ どれどれあえて選ぶ。桃食べたら桃、はい、うん、こうやって食べた時に美味しい。うんうん、お全然味変わるね。そうでしょ。桃美味しい。これ桃食べてるみたいじゃないですか。桃です。桃だね。実はね桃が毎日食べたいんですけどとお客さんに言われて、うん、いやだって桃高いからもう無理って言ったら、うん、桃農家紹介していただいたの。あ、そう、原材料をね。はい、あの桃を紹介するから作ってくるっていう。そうそうそう、もうずっと取り寄せてるんで、うん、じゃあ直接来るんだ。そうなんです。でも本当嬉しくってね、うん、自由な発想でこれまでになんと50種類以上のジェラートを生み出してきた竹内さん。では師匠、こちらのジェラート何の味だか分かりますか。すぐ分かった、これ甘酒。美味しい。もうどんどん食べちゃってね、うっかりお話しするの忘れちゃうんですけど、
ここ学生服屋さんですか。それ忘れちゃいけないんですよ。だけどどうしてこの併設してね、このジェラート屋さんを35年もやっているかっていうところをねお聞きしたいんですよ。子供がどんどん少なくなりましたよ ね、まあ、ちょっと需要がなくなったから、うん、なんか違うことをしなきゃっていう話で、うん、主人がねなんか食べることが大好きな人で、うん、見本市に行ったらねジェラート食べたんですって、うん、すっごい美味しくて自分もやりたいって、じゃあもうその出会いなんだね。そうなんです、そうなんです。引き継いで10年ぐらい経った時に主人がちょっと突然亡くなってしまったので、うんうんうん、いやどうしようかなと思ったんですね、うんうん、でもうちょっと失意のもう本当突然だったんで失意だったんですけど、うんうん、ちょうど10月22日亡くなって、うん、11月3日の連休っていうか祝日がありますよね、うん、でこの商売ってうち商店街って、うん、祝日とか土日がすごくお客さん来るので、うん、アイス待ってる人がいるんじゃないかって、うん、はって気がついたの、うん、で慌てて作って、うん、これ作らなくちゃいけないので、うん、準備して、うん、でオープンした。じゃあこれが立ち上がらしてくれたみたいなところもある。そうなんです。これがなかったら多分私立ち上がれなかったんじゃないかなって、うん、で残してくれたんだっていう気持ちがすごく強くなって、うんうん、主人が残してくれたこのアイスをね、うん、じゃあ絶対にみんなに喜んでもらえる食べ物にしたいとその時考えたの、うん、でそしたら考えが変わって、うん、どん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 幸せになる味になってきたっていうところなんです、うんうん。今食べたばっかりのお客さんにちょっとお話を伺ってみようと思って、ね、はい、こちらも随分おいでになってるんですって。昔、うん、まあ、この辺り住んでた時に、うん、食べてて、うん、すごい、あ、東京市美味しいなと思って。東京市美味しい、うん、でたまたま私の仕事で、うん、この辺に、まあ、毎週寄れるようになったので、うんうん、この味が忘れられなくて。わざわざ、ね、来てくだすって、やっぱり東京一美味しいと思います。東京一美味しいってさ。あ、本当だ、ありがとうございます。商店街では何やらイベントが始まったようです。武蔵小山商店街パルムは今日はですね納涼市というのをやっておりまして、だんだん賑やかになってきましたね。そうですね、4時からでしたね。なんかこうくじ引きとかやってるんだそうですが、はい、負けないように我々もですねちょっと企画を持ってきました、はい、こちらじゃじゃん、三之助師匠にじゃんけんで勝ったらジェラート一つサービスという企画をやってみようと思います。素晴らしい、はい、私じゃんけんして、はい、勝った人はシングルのこのジェラートを、はい、ダブルにするっていう、ほうで、ダブルをトリプルにしちゃうっていう、こうおまけ企画でございまして、大丈夫ですよ、お店が潰れちゃうようなことはしませんの で、 うちの番組の予算でやらせていただきますんで、だからうちの番組も打ち切りにならない程度に、はい、私もじゃんけん頑張りたいということでございます。本当ですか、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。ちょっと練習しなくていいんですか、うん、じゃんけんのね、じゃんけんやってみよう。最初はグー、じゃんけん、ほい。あれ大丈夫かな、俺番組が心配。じゃあ一つ私とじゃんけんして。それでは張り切って参りましょう。師匠頑張って。じゃんけん、ほい。ああ、やっぱ負けちゃいましたね。お客さんラッキー。一言。爽やかで美味しい。大変なご常連さんだそうですね。そうなんですよ、うん、まだお二人がお付き合いする頃から、あら、結婚して子供が生まれるというところ、うん、そうだ、まだこの子は全然いない頃ね。そうです。そんなご常連さんもいるのね。そうなんです。はい、こちらのご夫婦はトリプルがご希望ということは、師匠じゃんけんで負けたら4つになっちゃいますからね。最初はグー、じゃんけん、ほい。お見事、ジェラート4つ乗せゲットしました。おお、乗ったね。この後も順調に負け続けた三之助師匠、笑顔いっぱい、ジェラートもいっぱいのひとときでございました。さて明日、このお店は36年目にかかるんですよね、はい、これからの抱負をぜひお聞かせください。はい、今までも一生懸命頑張ってきましたけど、これからも変わらずに美味しいものを
皆さんに食べていただきたいと思うので頑張っていきたいと思います。本当に美味しかったこれ。本当ですか、ありがとうございます。皆さんいかがでしたでしょうか。今日は竹屋デザートインご紹介いたしましたけれどもね、ぜひこれ食べてもらいたい、食べてもらいたいけどそれ以上にこちらのみどりさんにここに会いに来ていただきたいと思いました。さて次回のとっておきの品川どうぞお楽しみに。さようなら。